今回は、コードギアス×ブルアカシャーレの生徒マーヤ、ディゼルに対するネットの反応を紹介していきます。マーヤ、ディゼル、そのあまりの強さと苛烈な行動にシャーレの狂犬と呼ばれている生徒。先生の邪魔をする奴には躊躇なく発砲するし、おとなしい見た目とは裏腹にバリバリ好戦的だしでやべえ女だと思われている。元ネタ、マーヤ、ディゼル、コードギアス反落のルルーシュロストストーリーズ女主人公のデフォルトネーム。セリカの声したと思ったら猫耳生えてなかったでござる。スレイで子供たちに懐かれてるのにそんなヤバいのか。この後スレガの子供たち全員ミンチになって修羅になります。子供たちには優しい娘さんなんだ。だってその子らが無残に虐殺されたから狂犬になってしまったんだ。つまりキボトス人耐久持ってて梅花園の子供たちが爆弾持ってる環境だと壊れないのでは？こういう子だったからあの日壊れた。ルルーシュですら制御できないバーサーカーを先生に押し付けるな。キボトスならブリタニアいないからセーフでは？アリウスを蹂躙する魔女ミカに激光するのか。スラムの子供？かと思ったけどいい服着てるな。お花売りならいい服着てそうだが。確かにこの子たちは花は売ってるけども。ブリタニア関係なければ普通だろうし、ブリタニアがなければ魅力皆無にならないかまーや。じゃあ誰かに対する憎悪を生やそう。先生以外の大人で。つまり先生の指揮なら世界を変えられると思って、シャーレに潜入して契約を結ぶと、所属どこだ？せめて一神ならカルノバグのウサギで活躍できそうだからよかったのに。むしろ大人が悪事を働いているっていうのを知って、大人に対する憎悪を暴走させて介入しに行きそう。ベアオバの支配とかブチ切れ案件やろ。本来まともな方なんだろうけど、どっかで壊れたら二度とブレーキ効かなさそうな危うい子でもある。一番嫌うのはベアトリーチェのようなタイプか。でも下手したら先生とそれ以外の大人の二択だからとんでもないことになった。シャーレ所属と怪しすぎる、トリカ百鬼の生徒じゃないのか。先生以外だから芝対象とかも殺す対象かな。それはさすがに先生が止めていただいて。ぶっちゃけマリマヤはブリタニア人にいい人もいるって知ってるから、大人全員敵だってのは普通にないんだよな。じゃあなんか先生や既存の大人キャラ以外の邪悪生やすか。彼女の叔母でも生やすか。アビドスとかカイザーに搾取されてるしブチギレするだろうな。カイザーの兵士に紛れて内側から反撃して、仲間じゃないのか？って困惑したカイザー PMC にお前たちの敵だって宣言する。ゲマトリアとは相性最悪な気がする。表上の貸し借りはするかもだけど、いざとなったら絶対撃ち殺すみたいな。進撃の巨人の対人立体起動装置がマーヤちゃんの銃かな？あれでスラッシュハーケンでの立体起動が行える。アロンダイトのバリスゼロ距離射撃みたいにすごい動きで近づいてゼロ距離アサルトライフルかもしれない。マーヤちゃんは先生の指揮を聞かずとも先生の思考についていき、ひななみの戦闘能力があるってぶっ壊れ扱いになりそう。ルルーシュの思考についていき、カレンと同等の戦闘能力のロスト的に、シャーレ所属、先生の懐刀マーヤさん、どっかの学校に調査潜入して、先生に、情報流してそうだな。ヒナとか最強格からは1歩劣るけどかなり食らいつけるタイプじゃない？マーヤちゃんのヘイローはやはりフリコなのか？って思ったけど、フリコのヘイローってどんな感じだってなるな。青の月型ヘイローなのか？ペンデュラムの腕みたいな三角形の外周、内側は三日月の青色ヘイロー？銃も弾がなくなったら倒した敵の銃を拾って戦いそう。なんならその辺の敵もブの武器奪って戦ってそう。シャーレに来る前はどこの出身だったんだろう？アリウスかゲヘナ、トリニティあたりが濃厚だろうけど。アリウスから逃げ出して優しいお金持ちに拾われたトリニティの生徒でいいんじゃないかな？むしろどうやって先生はこの狂犬に抱かれたんだよ。ゲマトリアやカイザーを潰したいけど誰も動かない中で、自分にメリットが一切ないのに廃校寸前の生徒のために銀行を襲って金を捨てて証拠だけを盗んでいく大人が現れた。マーヤ本人視点。この世界を変えるのはこの人しかいない。ついていくぞみたいな。多分最強格に半歩及ばないくらいの強さで殺意でその差を埋めてる。マーヤちゃん中古材料からバイク作ったりするから技術力も普通に高いんだよな。ちゃんと学べばその道はいけそうな気もする。武器の名前はペンデュラムで愛用品はチョーカーか。深夜のシャーレで仕事をする先生の元にやってきて、私はあなたと契約するためにここに来たって言うんだ。でも先生としては復讐心で動く生徒は叱るんだろうな。
先生が生きてさえいれば、私の復讐は叶う。一人でカイザーへ突撃して帰らぬ人となり、なんで止められなかったんだろう。もっとかけるべき言葉はなかったのか。自分の士気が悪かったんじゃないかみたいな自分の無力さえ自己嫌悪が止まらなくなりだんだんと壊れていく先生。太平洋の上空で自爆した後、日本まで泳いで帰ってきた奴が簡単に死ぬかな？朱雀並みのフィジカルなんだろ、そうとしか思えん。このアクロバティックを生身でやってくれるのか。これを生身はもうシャーレじゃなくて進撃に行くべきなんよ。つまり朱雀直伝くるくるキックもやれる？つまり、超ジャンプからのぐるぐるキックを相手に叩き込むし、銃弾をかわしつつ接近してくるのか。なお敵を欺くためわざと死亡したように見せただけの模様。待てよ、ギアス世界のマーヤがいるならギアス世界のリフレインがあるんじゃないか。夢先輩を失ったばかりの星野がリフレンを使う？曇らせ。星野の前にマーヤが現れて先生との契約はどうするとか詰められそう。ハーケンアクションするなら進撃の巨人の対人立体起動装置みたいな感じなんだろうなってなる。しかも、強権モードじゃなければちょっと突猛進で仕掛けるわけでなく絡めても使ってくる厄介すぎねえかこいつ。ハーケンアクションはアキラの持ってるワイヤーガンみたいなのでワンチャン再現いける。いや人に向かって使うものじゃないけど。銃を2つ持っててその銃の名前が蒼月とペンデュラム。アロンダイトにも愛着は一応あったからハーケン代わりの片方の銃がワイヤー銃で名前が蒼月アロンダイト、もう片方がメインの銃でそっちはペンデュラムだったりして。愛用品の名前が蒼月でも良いかも。愛用品は折り鶴でいいんじゃないかな。あ、でもこれだとプレゼントかぶるか。やはりチョーカーで。ランドスピナーもあや変態起動できるんだがねー。ワイヤーでハーケンを代用できるけどランドスピナーはなんで代用できるんだろうか。そやもうジェットスケートシューズでしょ。アビドス所属だと、襲撃してきたヘルメット弾を捉えて情報聞き出そうとしても答えなかったら普通に撃って気絶させそうだな。マーヤ雇い主は誰だ？ヘルメット氏、知らない。マーヤそうかバンバン。マーヤちゃんアリウス概念だとトリニティにアズサと共に潜入させて、アリウスを知り尽くす者って感じで対アリウスに特攻入りそう。出てくるかどうかは置いておいてクラリスさんはこの世界でも養母になるのかな？出てくるならミレニアム OG かな？ミレニアムの制服を着てキャッキャしているクラリスさん。折り鶴関係はメモロビにありそう。絆エピで明かされるマーヤちゃんの過去でマーヤちゃんの出生や大切にしてた子供たちを失ったのを知るんだよな。マーヤちゃんも過去いろいろ抱えてるだろうからいくら曇らせてもいいってなってそう。シャーレの生徒、マーヤ、ディゼルに対するネットの反応いかがでしたでしょうか。ナイトメアフレームの代わりに生身で立体起動張りのワイヤーアクションで戦うマーヤ、普通にやりそうで怖い。ギアス関連だと前回はルルースとのクロスを投稿済み、よかったらそちらもご視聴いただければと思います。それでは次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。